はい、じゃあよろしくお願いします。今回は中学校3年生の英語、文の最初に使わない疑問詞についてお送りします。で、前回とかね、前々回メイクとかコールの使い方やってきたんですが、ここではね、疑問詞、この子が主役です。で、まあ疑問詞って何かっていうと、 What とか When、Who とかね、いっぱいありますけど、ああいうやつが疑問詞と言います。で、それの新しい使い方になるんだけど、まあポイントも含めてね、1番から8番までありますので、できそうな子はね、ぜひ動画を止めてやってみてください。ただここね、すごく大事なとこなんです。どこだし、あとは苦手な子がね、ちょっと多いとこでもあるので、まあ、この辺の問題を見てもらって、答えがね、パッて出てくる子はいいんだけど、ちょっとあれなんだろうって思う子はね、一度説明を聞いてもらえたらと思います。いいかな。ほんじゃ早速ね、ポイントの方から始めていきますので、どうぞよろしくお願いします。ではでは、今回ね、疑問詞についてやっていくんですが、さっきも言ったように、疑問詞って何かっていうと、よくこれが WH 族っていうんだけど、 WH 族たちが所属しているのが疑問詞です。だから WH 族から始まるやつなんで、 Who とか When、 What、 Whose、 あと何、 Fair とか Fi とかで、それ以外にも How とかも入ってくるんだけどね。で、こういう疑問詞っていうのは基本的に文の最初に使うものなの。 What is this とかそうでしょ。まあ唯一途中で使うのを習ってるのは When なんだけどね。でもここでは最初ではなくって、動詞のすぐ後ろに来るとき、そういうときに使います。で、動詞のすぐ後ろに来たときにどういう順番になるか、そこが大事なんで、まず覚えましょう。で、まず動詞のすぐ後ろに疑問詞、まあね、What とかあの辺が来ます。で、その後ろが大事。後ろが主語が来て動詞が来ます。この疑問詞、主語、動詞っていう順番を必ず覚えてください。ただね、これだけ見てもいやよくわかんねえってなってしまうんで、まあ問題ね、読みながら解きながらやっていきましょう。では1個目、珍しくね、日本語問題いきます。 I know what this is だね。で、これ What が途中に入ってるでしょ。で、 What の前を見ると動詞が来てる、 Know、 知っているだね。で、 What の後ろを見ると What this is になってます。つまり疑問詞、主語、動詞なんです、順番が。普通は What is this? って聞くもんなんだよ。そうやって使うものなんだけど、こういう感じで文の途中、そして動詞のすぐ後ろから始まってる時は疑問詞、主語、動詞になります。で、訳し方はですね、まず I があるん、あ、私はがあるから I をね、ちょっとカットして、知っているがあるから No をカットする。つまり残ってるの What this is なんだよ。で、これはもともと What is this っていうのがあるんだよね。それ、これは何ですかって意味でしょ。で、その質問のことを知っているので、訳し方としては、私はこれが何なのかを知っているって、こんな感じで訳してください。まあ、これが何なのかを知っているって感じでいいよね。いいかな。これが使い方です。で、次からは英語を入れていく方にするんだけど、まず I know があるから、私はと知っているをカットします。で、残ってんのが彼女がいつ出発したのかを知ってるんだよ。で、見てみるといつがいるでしょ。で、これ疑問詞の when だよね。だからの、知っているの後ろに when から文を始めます。1個ね。で、まず is カットします。で、残ってんのが彼女が出発したでしょ。で、さっきも言ったように疑問詞、主語、動詞なんだよ。だからまず主語 she だねが入って、出発した、出発するって leave なんだけど、それのね、過去形した、だからレフト。 I know when she left と、こういう感じになります。いいね。この順番だけ確実にいきましょう。では次、私は彼がどこに住んでいるのかを知らないんです。
で、愛があるから私はカット。で、ノーがあるんだけど、今回知らないなんだよね。だから先に埋めちゃいましょう。否定文、知らないにしたいから、まあ普通にね、ここは I don't know でいいです。普通でいきましょう。大丈夫？で、残ってんのが、彼がどこに住んでるのかを知らないんだよ。で、ちょっとさっきも青にしたらよかったね。ごめんね。ここ見ると、どこがいるので、これ疑問詞のフェアだよね。なので、まず no、動詞の後ろに、その疑問詞のフェアを入れます。で、さっきカットしちゃおう。で、残ってんのが、彼が住んでいる。なので、主語。彼、he で、住んでいるは、live。で、注意しなきゃいけないのが、これ、住んでいるで、現在形。主語が he だから、lives になるからね。こういうね、地味な引っ掛けも入ってくるんで、お気をつけください。いいかな？で、5番。昨日、なぜ彼女が泣いていたのか、あなたは知ってますか？っていうね。ね、まだ何があったのか分かりませんけども。で、まず、飲むしかないので、まあ、知っているはカットしとこうか。で、まず質問をしよう。あなたは知ってますか？って聞く。で、これは普通の疑問文なので、Do you know? で、これでね、あなたは知ってますか？ってなるから、先カットしちゃうよ。書いたからね。よいしょ。で、残り、何を知ってますかって聞きたいか。それは、なぜ彼女が泣いていたのかを知りたいんです。なので、まず、ここになぜがいる。これ、疑問詞の why になります。だから、の、知っているの後ろに、why を先に書きます。で、なぜカットしちゃうね。あとは、昨日彼女が泣いていた。だから、主語、彼女。C でしょ。で、泣くって暗いなんだけど、過去形だからね、昨日の話なんで、cried で、昨日なんで、yesterday です。あ、入るかな？大丈夫か。こんな感じ。Do you know why she cried yesterday? ってやって、質問の完成になります。いいかな？どんどん行こうか。6番。私は彼が誰なのか知らないっていうね。で、これも愛があるんで、私はをカット。知らない。なので、ここと一緒だね。知らないだから、I don't know です。いいね。で、知らないカット。あとは、彼が誰なのかってことが知らないわけで、誰。これがあると、疑問詞の who になります。今度ね。誰だからね。なので、who を入れて、あとは、彼が誰なのかってことを言いたいから、彼。he でしょ？で、あとは B 動詞の is が必要なんで、I don't know who he is っていう感じになります。いいかな？で、次です。ちょっとね、ここが厄介です。一応見ててね、いくよ。あなたは誰が歌ってるのか知ってますか？っていう。で、今回は全部書き。一個もないから全部書いていくよ。まず、知ってますかって。あなたは知ってますかって聞きたいから、さっきと同じだね。最初の3つは、Do you know? になります。これで、あなたは知ってますかがカット。残りが、誰が歌ってるのかってとこが入ります。で、おそらくね、これね、誰が入ってるから、あ、これ Who でしょっていうのがわかるんです。で、問題が、さっきも言ったように疑問詞、主語、動詞でしょ。ってことは主語が欲しいんだよ、ここに。でもさ、残ってんのって、ホニャララが歌っているしか残ってなくて、主語がないんだよね。で、これ先に答えを書いちゃうと、あ、いいか。Who is singing? こういう風になります。で、これ何かっていうとね、誰ってあるじゃん、この Who。ちょっと使い方が変わってて、こういう感じで疑問詞、主語、動詞の時もあるんだけど、このね、who 自体が、こいつが主語の代わりをするパターンがあります。今回、誰がってあるじゃんか。こっちだったら彼が、ここは彼女がって感じで主役、主語がいるんだけど、
ここ誰がっていう who が主語なんです。いい、こういう使い方があります。だからこれがね、疑問詞と主語を両方役割を果たしてくれるので、次に動詞を入れちゃって大丈夫なんです、この場合は。で、ここは誰が歌っているのかっていう進行形になっているので、 be 動詞プラス ing となっております。いいかな。ふうね、ちょっと2つのパターンの使い方あるんでお気をつけください。で、ラスト、私はアスカが何歳なのか知っているだね。これも全部書きなので、まず私は知っている、だからまあ I know でいいよね。よいしょ、 I know だね。で、あとはアスカが何歳なのかっていうところなんだけど、何歳って聞くときの言い方、これ How old って言うんだよね。あなたって何歳って聞くとき、 How old are you って質問をします。その How old を使うんです。で、こういう感じで疑問詞が2個の場合でも途中に入れることができます。いいかな。で、あとはアスカが何歳なのって聞きたいから、疑問詞、次主語アスカだね。アスカで、あと is、 これで I know how old Asuka is、 アスカが何歳か知ってるよっていう文になります。いいかな。これが文の最初に使わない疑問詞の使い方でございます。では、今回はね、中学校3年生の英語、文の最初に使わない疑問詞についてお送りしました。今回もね、見ていただいて本当にありがとうございました。で、次回なんだけど、次回はね、現在分詞というのをやります。あのね、新しいことは覚えない、覚えないっていうか、普通に ing を使うだけなんで、知ってるものなんだけど、使い方がね、新しいので、もしよかったらね、そっちの方も見てみてください。ほんじゃ、今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。